ないの丸本、始めていきます。今回紹介するのはこの本、ネアンデルタル人は我々と交配していた。どういうことっていうね、本なんですよね。結構まあこの本のタイトルをね、読んだだけではね、あまり魅力を感じない本でもあるんですけれども、内容はめちゃめちゃ面白いです。この内容っていうのは、そのネアンデルタル人っていう我々に近い、まあ、人族、人科、まあ、人の 種族っていうのが、まあ、いるんですけれども、そのネアンデルタル人が我々と一体どういう関係にあったのかっていうのを DNA を読み解くことによって見つけていくっていう。で、これまでは骨を比べてたのを DNA を比べるっていう、全く新しい手法でトライしていったっていう、そういった、まあ、本といいますか、研究の、まあ、紹介、まあ、流れ、ヒストリーに、まあ、なる本なんですよね。で、これがめちゃめちゃ面白くて、しかも、この著者、スバンテ・ペーボさんなんですけれども、2022年、つまり今年ですよね。今年、ノーベル賞を受賞したんですよ。つまり、この本の価値がさらに高まりまして、ノーベル賞を受賞したスバンテ・ペーボ氏が、どういう風な研究を行ってきたのかっていう、実際にノーベル賞を受賞した研究者の研究の姿っていうのが見れるっていうのがこの本の魅力になっていくということになってきます。ただ、まあ、ネアンデルタル人誰、まあ、どういうことっていうのが、前知識がないとあんまり入ってこないので、今回その前知識も含めてね、紹介していきたいと思います。で、その前に、まずはこの本の読みどころなんですけれども、読みどころをちょっと3点にまとめてみました。まずは、研究者たち。スバンテ・ペーボ氏を含めた研究者たちの山あり谷ありの研究人生。これがめちゃめちゃドラマなんですよ。もうライバル出てきた、勝った、負けた、よーし、また来た、勝った、負けた、みたいな。古代 DNA みんなやってるけど、勝てるの勝てないのとか、論文どっち早く出したいみたいなところが、まあ、出てきたりするんで、その辺がめちゃめちゃ面白いんですよ。で、二つ目がかなり技術的な話になってくるんですけども、DNA の汚染問題と新技術、つまり PCR っていうのがかなり取り出されてるんですね。というのも、古代の DNA を抽出するのに、もう結構 DNA っていうのは壊れやすいので、古代の化石とか、まあそう、化石からは出ないですね。まあ古代のそういった骨とかから取れる DNA ってもうごく少量なんですよ。なのでそのごく少量の DNA を PCR っていう技術を使って増幅させるんですね。ただ、この時に我々人間ですよね。とか、バクテリアとかっていうところの DNA が混入さえしていた場合、その人とかバクテリアの DNA の方が増幅されるんで、実際に欲しかった古代生物の DNA っていうのが取れないっていう。なので、この汚染からいかにして古代の DNA を守っていくか、クリーンにしていくかっていうところが研究の醍醐味、コアな部分なんですね。なので、その部分を覗けるっていうのはめちゃめちゃ面白いです。そして三つ目ね、あまりストーリーとは関係ないんですけれども、著者、スバンテ・ペーボさんの人生がちょっと昼ドラ化しているっていうのがありまして、これはね、ちょっと後ほど紹介していきたいと思います。では本の概要、進めていきたいと思います。まずね、皆さんに知っておいてもらいたいのが、ネアンデルタル人って誰っていう。そしてネアンデルタル人がなんでそんなに重要なの、ノーベル賞を取るほどなんでそんなに重要なのっていうところなんですけれども、まず、ネアンデルタール人っていうのは人なんですね。我々人と同類だけれども、我々とは違う別種になってきまして、これまあ簡単に言うとですね、ライオンとトラみたいな関係なんですよ。ライオンとトラ。全然違うじゃないですか。まあそういったライオンが我々だったらトラがネアンデルタール人みたいな。まあそういった関係なんですよね。この我々人族っていうのは、今、我々しか残っていないんですよ。他の動物と我々比べときっても全然違うじゃないですか。言葉も喋れて、なんかいろいろできて、道具も使えてみたいなところがあると。じゃあなんで他の動物と比べたときに人間だけ、我々だけ特別なんだっていう、その理由っていうのをめちゃめちゃ知りたいんですね。人類はその理由を追い求めてるんです。我々とは誰かっていう。で、結構まあ二足歩行とか、道
具使える、言葉話せる、火使えるよとかっていうところも、があるっていうのが出てきてるんですけど、それは動物と比べた時なんですよね。四足方向の動物と比べた時に二足歩行できるとか、みんな言葉使えない人間できるよねっていうのがあるので、何かと比べた時にその人の優位性っていうのが見えてくると。例えばですね、ライオンと比べた時、犬とかライオンと比べた時二足歩行、チンパンジーと比べた時は言葉が発達してるとか火が使えるとか、まあそういったのが出てくると。そして、ここで重要なのが、ネアンデルタール人なんですよ。ネアンデルタール人は、この進化の流れで言うと、我々にかなり近いところで分岐した、ほぼ我々なんですね。ただ、もう4万年前に絶滅したっていうふうに言われてます。そう、人っていうのが人いっぱいなんですよね。人の種類っていうのが、ライオン、トラ、ジャガーみたいな形でいっぱいいたんですけど、今残っているのは我々だけ。じゃあ、それを知る最大のヒントをもう詰まってるのが、一番近くにいた人ですよね。その人と我々と何が違うのかっていうのを見比べたときに、あ、ホモサピエンス、我々ってこういう特徴があったんだっていうのが見えてくる。それをするのに一番いい方法がネアンデルタール人との比較なんですね。で、それをやったのがペーボシっていう、まあ、今回の、著者の方なんですけれども、まあ、そういったのがあって、ネアンデルタール人を見つけるっていうのは、つまり人とは何かっていうのを調べるためっていうところがあるので、すごい注目が集まってます。ネアンデルタール人を調査するっていうの。っていうのがあって、まあ、結構ネアンデルタール人の研究は進めているっていう形ですね。そして、その調べ方なんですけれども、もともとは、まあ、骨が出てくるわけじゃないですか。まだ化石化とかなってない。骨。まあ、ミイラみたいな形の骨が出てくると。で、その骨を組み合わせて、なんか骨格を見て、あー、違うねっていう。まあ、骨格ちょっと大きいねとか、背ちょっと高いかな。頭ちょっと大きいかなみたいな。こんな顔かなとかっていうので、外見を判断してやるっていうのが昔の方法だったんですね。外見の比較を昔はやっていた。ただ、それだと、もうそこで、終わるんですよね。外見だけで終わるっていう。そうじゃないよねーっていう。もっといろいろ調べれる。そこで出てきたのが DNA っていう新しい技術なんですよ。この DNA を調べることによっていろいろなことがわかるんですね。というのも DNA というのは我々の体を作る、構成するための、まあ、設計図みたいなものなんですよね。で、こう、まあ、螺旋状でこう DNA がなってた時に、ここがちょっと違うっていうことは、言葉喋れるよねとか。ここが違うってことは、持久力あるよねとかっていう。ので、その DNA を読み解くことによって、その人物にどういった特徴があるのかっていうのが分かってくるんですね。なので、この DNA を、ネアンデルタール人、古代生物の DNA を調べると、もうその生物っていうのをもう全て理解することができるとまでは言わないですけれども、まあ、かなり理解できると。なので骨を調べるよりも DNA を調べた方がすごい有益な情報が出てくるんですね。で、さらにその DNA の変化点をいろいろ調べていくことによって、いつネアンデルタール人と我々が分岐したのかとか、いつチンパンジーと我々が分岐したのかっていうのがまあ見えてきたり、まあ、するので、この DNA をまあ使うっていうのがすごい大事だったんですよね。で、しかも、この時、人間の進化史に2説あったんですよ。2つの説があったんですね。アフリカから単体で進化していったっていう説と、アフリカ、ヨーロッパ、アジアとか、独自で進化していったっていう、まあそういった説がありまして、その説を裏付けるのにも DNA を使えるっていうので、この DNA を見つけるのがめちゃめちゃ重要っていうのがあったんですね。しかし、ここで出てくる問題が、汚染問題なんですよ。古代 DNA を調べるっていうのが、めちゃめちゃ難しいんですね。というのも、DNA って、なんかすごい壊れやすいんですって、実は。なんか、刑事ドラマとかでね、DNA 調べて、見つかりました一致みたいな形で、なんか我々としては、もう変わらないものっていうイメージがあるんですけど、実はすごい壊れてるんですって。で、我々も今生きてる状態でも DNA っていうのはどんどん壊れてまして、それを体の仕組みですよね。酵素とか、
まあ、そういうので DNA を直していくっていう。あ、ここ変わっちゃった。直さなきゃみたいな形で DNA を直してるんですけれども、まあ、生命活動が終わると、その直すっていうことができなくなるので、時間が経てば経つほど DNA ってのはどんどん崩れてくるんです。で、それの最大値が、もう数万年から、もう保存状態がめちゃめちゃ良くて、数十万年っていうふうに、まあ言われてまして、それを過ぎると、もう見つからないんですよね。DNA っていうのは、もう壊れすぎちゃって。で、ネアンデルタル人っていうのが、だいたい4万年前には、もう絶滅してって言われてるので、もうギリギリラインなんですよ。ギリギリライン。DNA が残ってたとしても、ギリギリ残ってるかどうか。まあちょっとしか残ってない。そこに出てくるのが汚染問題なんですよね。バーンと。ちょっと汚れちゃってるっていう。で、DNA を解明するのに、まあ、その調理の DNA を PCR っていう、まあ今ね、コロナとかで出てるその PCR っていう素晴らしい技術を使って、複製して全体像を掴んでいくんですけれども、ここでもし、生きた人間とか、の唾とか、汗とか、なんか空気とか、あとバクテリアとかが入ってた場合、どうなるのかってなると、複製するのがもう古代 DNA ちょっと人間の DNA いっぱいになってっちゃうんですよね。唾とかかかった場合。そうなると複製するのが欲しかった古代 DNA ではなく、我々人類の DNA が複製されちゃうんですよ。そうすると全然結果が変わってくるんですよ。そう。なので DNA をその我々の汚染から守るっていうのがめちゃめちゃ重要になってまして、そのテーボさんは古代 DNA、古代の化石ですよ。化石じゃないですね。古代のその、ネアンデル骨ですね。骨をもう汚染から守るために、もうめっちゃすごいクリーンルームって言われる、もうしっかりした設備を立ち上げる。もう絶対に人は触らない。触っちゃいけない。クリーンルームも、もうなんか消毒とかも毎回して、もう絶対菌も入んない。バクテリアも入んない。テストとかも、もう、テストするやつと、テストする、ちゃんとしてテストするやつと、何にも出ないやつっていうのを二つ検査して、何にも出ないはずの方から何か出ちゃったら汚染されてくっていうので、やり直しってなる。それぐらい、もうしっかりと DNA、古代 DNA っていうのが汚染されないように、調整していくっていう。まあそういったのをやることによってノーベル賞につながったっていうのがあるので、この汚染問題っていうのがどれほど大変なのかっていうのをね、まあぜひ本を読んでもらえたらと思います。で、特にネアンデルタル人の DNA っていうのは我々と近いんですよね。例えばこれが全然古代のね、古代のライオンとかを調べるんだったら、もし人間の DNA が混じったらすぐわかるんですよ。ちょっと人間っぽいっていう。わかるんですけど、ネアンデルタル人の DNA を調べてるときに、我々の DNA が入ったとしても、なかなかわからないっていうのがあるんですよね。なので、その辺も含めてね、本に詳しく書いてあるので、ぜひ読んでもらいたいと。そして最後、これらの実験をやって、ネアンデルタル人を解明した人物、スバンテ・ペーボさん。この方が、まあ、面白いんですよ。これ、スウェーデン生まれですね。1955年4月に生まれてるそうです。スウェーデン。そしてなんとお父さんもノーベル賞受賞者なんですよ。もう、天才。家庭的に天才っていうね。まあそういった方なんですよね。ただこのお父さんも面白くて、お父さんね、愛人が、愛人なのかな、まあ、家庭を二つ持ってて隠してるっていう。だからね、もう何やってんのっていう、もうその場で広空発生ですよね。で、さらに、この生まれた息子、ペーボさんなんですけれども、まあそもそもね、同性愛者、OK、どっちも OK っていう方で、現在、お子さんが二人いらっしゃるのかな？お子さんが二人いて、その妻なんですけれども、元同僚から奪ってるっていう、元同僚が離婚して、あ、くっついたではない。奪ってるっていう、まあそういったのも出てくるんです。その辺も赤裸々に書いてあります。しかも、その元同僚の、がめちゃめちゃやっぱ優秀なんですよね。スバンデさんと働けるってすごい優秀な方しか働けないので、すごい優秀なんですよ。で、スバンデさんが違うところで研究所を立ち上げるってなった時に、優秀なんで、その人欲しいんですよね。でも奥さんとの関係もあるっていうので、ふーんってなった時に、バラそうってなって、もう奪うっていう、まあそっち方向に働くんですよね。まあそういった方なので、まあこれもめちゃめちゃ面白いんですよ。
この方自体が。で、この方一番最初は、特にその古代生物とかに興味があったわけではなく、まず一番最初に興味を持ったのが、エジプトに興味を持ったんですよ。エジプト。そう、私も、YouTube で紹介させていただいたね、シャンポリドン。あの、エジプトのヒエログラフを、ヒエログリフを、解いた。シャンポリオンと一緒のような形で、コプト語とか習ってるんですって。スバンデさん。もう興味があって。で、そこから、その当時をするために、ミイラを、あるじゃないですか。ミイラの DNA を調べたいっていう風になって、ミイラの DNA をスタートから、ミイラの DNA からスタートして、ネアンデルタール人の方に、まあ、行くわけですよね。ただ、ネアンデルタール人のその骨って、めちゃめちゃ貴重なんですよ。で、ネアンデルタール人っていうのは、そのドイツのネアンデルタール谷かな？何かそんなところで見つかった、まあ人の骨なんですけれども、その骨っていうのがもう国宝級に貴重。ただ DNA を見つけるためには、それすりつぶしてとかいろいろやんないといけないんですよね。なので、その骨をもらうっていうとすごい大事。でもあんまりそのもらえないっていうのがあったので、そこからネアンデルタール人をやる前に準備段階として古代生物をやるっていうところで、怠け者とか、まあ、そっち関係の古代生物の DNA を調べていって、で、準備が整った、いざ、ネアンデルタール人っていう形でネアンデルタール人の方に行くんですよ。で、ネアンデルタール人を調べている間と今から調べ終わりましたと。いうところに、まあ、アジアとかに行って、より質の高いネアンデルタール人の骨を見つけようかなっていう思った時に、いろいろ調査してたら、なんかまた、デニソワ人っていう新しい人類の骨をね、歯とか骨とかを見つけたんですよね。なので彼はネアンデルタール人の DNA を解析しただけではなく、新しい人類も見つけてるっていう、かなり業績大きいんですよ。で、このネアンデルタール人の DNA が見つかりました。ね、ある程度バーッとできました。これが目的ではないんですよね、今回。今回の目的は、そのネアンデルタール人と我々と比較したときに何が違うのかなっていうのを見つけるのが本質的な目的なので、その部分まで迫っていくんです。そう。そしたら、なんと、ネアンデルタル人と我々は交配していたっていう。我々の中にネアンデルタル人の DNA が存在するっていう。そういったデータが出てきたんですよね。ですよね。全然別種かと思ってた。なんと、交配していた。混じっていたっていう。ライオンとトラが全然違う生物だねと思ってたら、つながりがあったっていう。そんな感じなんですよ。ライガーっていうね、そういったまあ、生物いますけども、それが我々だったっていう、そういった感じなんですよね。すごくないですか？で、何ってなるわけですよ。もう研究業界全体的に何ってなるわけです。で、何ってなって、なるほどねと、もうすごいこと、もう人類史的にすごいことが発見されて、で、さらに調べたら、5つ、違うよねっていう5つの場所が実際にネアンデルタル人の我々 DNA 受け継いでるんですけども、そうだったとしても5つ違う部分があるよねっていうのがあったんですよね。で、その5つのうち、まあ、1つは、精子の運動に関係するところの DNA が違ったっていうところで、まあ、子供を産んだりする能力が変わって違ったのかなとか、そして皮膚に関するところが2つ違ったみたいですよね。傷が治りやすい、治りにくいとか、その辺の関係の話が書いてあります。そして他の3つは、まだ何かわからないっていうところで、その研究が進んでるんですね。で、我々、最初にネアンデルタル人と我々違う部分っていうと、言葉がちゃんと喋れるか喋れないかっていうところを、まあ、いろいろと仮説を立てたんですよね。あそこ違うんじゃないっていう DNA の、ネアンデルタル人の DNA 解析される前に、まあ、人と違うんだったら、あの DNA でしょっていうふうに言ってたんですよ。それが、FOXP2 っていう DNA だったんです。これが何かっていうと、その言葉をまあ喋るための DNA というふうに言われます。で、そしたらですね、そこ調べたら、なんと、ネアンデルタル人にも言葉ってあったんだっていう。FOXP2 持ってるっていうふうになったんで、そこの違いじゃなかったんですよ。
絶滅した理由、我々が生き残った理由は言葉が喋れるか喋れないかではない。じゃあ何っていうところはまだ研究段階なんですけれども、それが今現在続いてるんですね、まだ。で、その現在続いてる研究にたどり着くのに、このネアンデルタル人と我々交配していたっていう本を読んでるとすんなり全部落ちてくるっていう、これから先の最新の研究とかもすんなり頭に入ってくるっていうのがありますので、ぜひね、今回このネアンデルタル人と私たちは交配していたっていう本を読んでもらえたらと思います。まあね、ノーベル賞を受賞した方が、まあ現代生きている方ですよね、しかも方が、まあどういった研究を行ってきたのか、そのノーベル賞を受賞するってもうどんな研究なのっていうふうに思うと思うんですけど、その方たちの人生が分かる本になってますのでね、ご興味のある方はぜひ読んでもらいたいと思います。長いでもあれば、まあよろしければ、高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。次回もね、またこういったふうに本を紹介していきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。長いのまるぼん、ありがとうございました。